最近、日本の経済成長率について、10、12月期が年率で 4.6% の成長を GDP がしていると、こういう発表がございます。我々としてはありがたい話ではあるんですけれども、世界の中で、日本の経済が、経済力が語られる場面がだんだん少なくなってきているのも事実であります。これから、1、3月、非常に、我々の予測では厳しい数字が出てくるのではないかというふうに思っております。これは、我々が昨年組みました、第一次補正15兆円が3兆円削られて、その執行が大幅に半年あるいは1年遅れるということを考えますと、1、3月は間違いなく厳しいものになるのではないかと、こういうふうに思っておりますが、世界の経済はどうかと言いますと、例えばリーマンショックで1年半前に大騒ぎいたしましたけれども、政府の金を借りて立て直しを図ったアメリカの金融業界、銀行のほとんどは政府資金を返してしまっております。そして元気になっております。今や彼らは何を考えているかというと、こういった政府の支援を受ける体制からどのように脱却するかということについての出口理論を主なテーマとしているような状態であります。私が参加いたしましたダボスにおきましても、この出口理論をどうするかということで、各国の意見をいろいろ聞いております。我が国はとても出口などと言える状態でないのは事実でありますけれども、ヨーロッパも最近のギリシャの問題等々を考えますと、一様でないと、要するに EU 内は一様でないという意味において出口を語るにはまだ早いのではないかというふうに思っておりますが、100年に一度と言われましたグリーンスパンが言った不況にしては割合短期間にその回復をつかめたことは幸せであった。逆に100年に一度という認識が少し大げさであったのではないかと私は思っております。我が国は内需振興ということを目玉にいたしておりますが、貿易依存率が 17、8% までいっている状況の中で、やはり外需ということもまた共に伸ばさなければならない、日本の成長のためには伸ばさなければならない大きい要素だと思っております。そういう意味で一つ希望の火が見えるのは、特許といわゆるソフトの輸出が非常に大きくなってきておりまして、今では GDP の伸び率の2割近くがこのソフトによる稼ぎだというふうに言われております。外需の稼ぎの2割がこの特許とソフトを元にした収入であるということは非常に嬉しいことであります。これをさらに伸ばすことによって、日本と例えば最近急速に伸びている中国、インドとの差、そして場合によってはアメリカとの差ということをきちっと認識させるような経済成長を図ることが絶対必要であります。そのためには研究開発投資、投資減税等をやりましたけれども、絶対にこの分野は、ないがしろにできない分野でありまして、各企業が、研究開発を重ね、そして特許を取得し、その特許を他国に、レンタルすることによって収入を得る、この構造が日本の将来を占う一つの分野だと思っております。環境技術は世界最高だと言われておりますが、まさにそれであります。またプリウスと、環境に優しい自動車の生産技術、あるいは EV、いわゆる電気自動車の分野においても先端的な技術開発が進んでおるわけでありまして、その人材供給源を引き続き確保するためには、世界の知能を日本に引き寄せる、そういう工夫が常にこれからも必要であるということを申し上げておきたいと思っております。非常にデフレの時代であり、悲観的な要素も多分にありますけれども、日本は何をもって世界に生きていくかということを考えますと、この知的分野が一番大事なのではないかというふうに考える次第であります。